引かれますよ。内側に入ってください。まだ続いてですよ。はい、危ないです。はい、下がってください。下がってください。この方で着地取ってる方、引かれますよ。内側に入ってください。マナーとルールは守ってください。
バーベキューできない。釣りできるじゃないじゃん。こんなのいっぱい見た後に、